どうも、春季の子育てアドバイザーの道山圭です。本日は子供への声かけ言い換えのコツトップ3という話をしていきたいと思います。はい、お子さんにね、声をかけるときに、例えばね、何かやってほしいときがあるときにね、名前は丸々しなさいっていうとね、やっぱうまくいかないですよね。うん、基本的には思春期の子供は特にそうなんですけど、結構ね、言葉を言い換えて、受け入れやすい言葉に変えていくと、結構ね、子育てって楽になるんですよ。で、このテクニックっていろいろあるんですけど、今回はその中でもね、この3つぐらい覚えておくと、結構思春期の子供はね、子育てでぶつからなくなるよってお話をねしていきたいと思います。あんまり使いすぎるとね、これもこれで良くないので、あくまでも本当にここぞという時に使っていただきたいんですが、ちょっと意識するだけでだいぶ変わると思うのでね、参考にしてみてください。はい、じゃあですね、まず一つ目ですね、ハードル下げっていうやり方をちょっとお話ししていきたいと思います。これは子どものね、挑戦心ですね、挑戦する心を伸ばす声かけになります。どういうことかというと、例えばじゃあ子どもがね、学校に行きたくないって言ったとしますね。学校に行きたくない理由はいろいろあるのでね、無理に行かせない方がいいケースももちろんあるので、全部が全部このやり方を使ってほしいっていうわけではないんですけど、例えばね、今はじゃあ背中を押してもいいタイミングだなっていう時に、頑張っていこうよとかっていうと、なんか子供ってね、別にいや頑張りたいけど行きたくないんだよって感じで反発するんですよね。その時にハードルをちょっと下げてあげる声かけをするといいと思います。例えば、じゃあさ、別に1日じゃなくて部活だけ行ってみたらとかっていう言い方をすると、子供からすると丸1日頑張るのはちょっと嫌だなって思っていて、でも部活だけだったら、時間もだいぶ減りますし、ちょっと気持ちが楽になりますよね。こういう声をかけてあげると、じゃあ部活だけ行ってみようかなってことが結構前向きにできるようになります。で、部活だけ行ってみて、例えばそこが楽しかったら、じゃあ明日から午後から行ってみようかなとか、午前中だけ行ってみようかなみたいなことにつながっていくからですね。だから、いきなり富士山に登るのは大変だけど、まずは近くの 100m の山だったらなんか登れるって思うじゃないですか、僕ら大人でもね。それと同じでハードルをちょっと下げてあげる声かけっていうのはいいと思います。勉強も同じで、勉強しなさいって言っても子供は勉強しないんだけど、5分だけやってみるとかだったら、5分だったらやってみようかなっていうふうな気持ちがね、ちょっと起きる可能性があるので、これもちょっとね、意識してみてください。はい、次にですね、メリット説明っていう話もねしていきたいと思います。これは何かっていうと、子供を動かす、本当はね、子供をコントロールするっていうのはね、あんま良くないので、これもあんま使いすぎはしてほしくないんですけど、どうしてもね、ちょっと子供を動かしたいなと思った時に、ただ単に命令するだけだと子供は動きません。そうじゃなくて、メリットも一緒に伝えてあげると動きやすくなります。例えば子供がね、勉強じゃなくてゲームしたいなーって思ってる時に、勉強しなさいって言っても、子供からすると勉強するメリットなんかないんですよ。だから、動かないですよね。そうじゃなくて、勉強やって一段落したらさ、休憩でケーキとか食べないって感じで、勉強はあくまでも通過点だよ、ケーキ食べないっていう、ケーキをが好きな子だったらですよ、ケーキを食べるメリットを中心に話してあげると、じゃあケーキ食べたい、じゃあ勉強でもするかっていう気持ちになりやすいです。だから、別にこれはね、要するに絶対ケーキを用意しろって話じゃなくて、たまたまもしね、家にケーキがあって、じゃあ、それを出そうと思っているとします。たまたまね、その時に勉強しなさいって言うんじゃなくて、じゃあ勉強してさ、その後一緒にケーキ食べようよみたいなことをすると、子供としては、じゃあ頑張るかみたいな気持ちが出てきやすくなりますね。あと、高校受験でね、進路決めるときに体験入学って行くと思うんですけど、この時も体験入学、なんか朝起きてね、行きたくないなーって思ったとしますよね。この時に、そんなサボったらダメでしょ、せっかく申し込んだんだからとかって言うと、子供はますます行きたくなくなるので、そうじゃなくてね、例えば親子で一緒に行く体験入学だったら、じゃあさ、終わった後一緒に近くのさ、ラーメン屋行ってみようよと、なんかこのラーメン、なんか最近できたラーメン屋らしくて結構美味しいらしいよとかって言うと、ラーメン好きの子だったら、確かに体験入学ちょっとめんどくさいけど、ラーメン屋だったら行きたいなって思うんですよね。じゃあ、ついでに行くかみたいな、からあくまでもラーメン屋のついでに体験入学っていう風な、ついでに持っていくと結構動きやすくなります。はい、質問っていうテクニックもあります。これは考える力とか決断力を伸ばす声かけなんですけど、例えばね、テストの点数が下がったとします。この時にいきなり答えを言ってしまう。例えば、そんなのさ、勉強時間が足りなかったからじゃないとかって言ってしまうと、なんか子供としては別に考えてもないですし、なんか自分でなんか押し付けられたみたいになりますよね。もっと勉強時間伸ばせみたいな。そうすると子供はね、動きません。そうじゃなくて、成績がいい子ってさ、どうやって勉強してるのとか、成績がいい子
校ってさ1日どんぐらいやってるのかなとかっていうふうに子供に1回聞いてみるんですね。そうするとあまあこれぐらいかなってことで自分で考えると自分で気づくんですよ。あそうか、俺はこの子と比べたら足りないんだと、だからこれを増やせばいいんだってことが、まあ、自分で気づけるので人から押し付けられるよりも動く確率が上がります。あと、まあ、なかなかゲームやめられないときにね、今すぐやめなさいとか言うと子供は結構反発するので、あとどれぐらいで切りつきそうみたいな感じで聞いてあげると、まあ、10分ぐらい経ったらちょうど終わりそうかなって子供が言うので、あ、じゃあ10分待ってるねとかって言うと、自分で10分って言っているので、やっぱ決断自分でしてますよね。10分経ったらやめるよってことを。だから、やめやすくなるってことですね。まあ、こんな感じでちょっと言い方変えるだけで結構ね、子供と無駄にぶつかることがなくなるので、一回試してみてください。ただ、これ冒頭でも言いましたが、これはあくまでも、声かけの工夫なだけで、例えばじゃあこのね学校に行きたくないっていう話をした時に、やっぱ根本的な学校に行かない理由とかをねやっぱ直していかないと子供っていうのは学校行かないですよね。で勉強もそうですよね。まあこれはあくまでも声かけだけのテクニックで、まあ、実際そもそもね、全くやる気がないっていう状態だったら何を言っても無駄なんですよ。だったら上手にやっぱ動機づけをしてからこういう言葉を使っていくってことが大事なので、あくまでも声かけっていうのはもうテクニック、その場で使える一時的なもので、本質的な部分っていうのはやっぱりね、そこを改善していかないと、こういった不登校とか勉強しない悩みっていうのは解決していかないので、そこだけはねぜひ注意してください。まあ、この辺についてはね、僕が無料で配信している思春期の子育て講座、この動画の右上もしくは概要欄からチェックできます。この中でね詳しくね、このじゃあ不登校解決するにはこうしていきましょうとか、やる気を引き出すんだったらこういう手順でやっていきましょうみたいな、もうちょっと深い部分をお話ししておりますので、よかったらね、まだ読まれてなかったらこちらも参考にしていただければと思います。